南極編が始まるの？南極って行きたくて行けるような場所じゃないんだけどな。行きたくても行けるような場所ではない。おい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 、やめろやめろ。おい、わざとだよ今の。Thanks。 行けませんね。なんだこの、なんだ今の表情は。Oh, plane's trashed. Let's split up and find another way off this oversized freezer. Right. 南極でへそ出しはやばくない。ああ、今元気そうだったのに俺も元気じゃないわ。こっちは反対側？なんか草生えてない？あ、いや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 、あ、ちょちょちょ、もう操作がおぼつかない。VTOL 格納庫。はい。なんかあった今。光った？気のせい？あ、気のせいだわ。あ、でもさ、さっきアルフレッドがさ、その戦車動かした時に弾が出てきたじゃん。ちょっとまだなんかあそこになんか用事があんのかな、あの基地に。お、作業員さん、チーズ。あ、マップ見るか。どんなもん。反対側も一応まあ扉が、いや、こっち開かないっぽいな。うん、機械室だって。こっちは開くんだろうな。落ちない、大丈夫、落ちない。結局タイラントにはボウガンだったのか。グレネード、ちょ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 、ズーム。いや、見えないっす。出たいです。出てくんでしょう、どうせ。あー、ブルーハーブが出てきました。ブルーハーブが出てくるということは、ダメージを食らうということですよ。毒のダメージを。いやー、オレンジか。金属加工する。ん？ダイヤカッター乗ってる。うん。旋盤的な、NC 旋盤的なやつかな。インクリボンか。まあいいや。うるせえぼ。うるせえボケ。ねえ、ダメだわ。ダメだわ。なんか作るもんなんかあんの？なくない？金属加工機。なんか別のとこ行くところあったっけ？あー、これか。ここか。階段の横。あ、ここじゃないらしい。うるさい。黙れ。
ガチャンガチャンガチャン。やめなさい。ハモるな。ハモるな。ああ、まあ、先あったもんな。そうだよな。ここ?ここがあって、しかも先も階段があるのか。おい、出てくんだろ?知ってるぞ、俺。動くだろ、お前。知ってるよ、俺。このゲーム長いから。動かないわ。死んでる。なんか見てんだよな。動かんわ。え?動かない?動かないなんてことある?アングルちょ、見えないっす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 。はい。あー、ボーガンですね。はい。おー、これはなんということでしょう。救急スプレーと、ハンドガンの弾じゃないですか。これは、救急スプレーでいいんじゃないですか?救急スプレーは完全回復でしょ。めっちゃ見てるって。ほらー、なんなら他のゾンビも起きてるわ。組み合わせ。俺は安牌でちゃんとここで待って倒す。ちゃんと待って倒す。ああ、安牌はどうした。乾杯はどうした。この辺なんか弾落ちてたよな。この辺はロッカーは、ロッカーは基本的に開いてないと何もないのか。ちょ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 、弾、たまたま、机の上は、はい、作業員の日記。アンブレラ社に入社して一周楽ができるはずだったのになーって。きついなー、死んてーわーって。あ、突然休暇が取り消されたアルフレッド所長の、アルフレッド?うん。アルフレッド所長?あれ?さっきの変態野郎ってアルフレッドじゃなかったっけ?ちゃったっけ?うん。あの脳なし所長、俺たちを物扱いしやがって許せねえ。ぶっ殺してやる。8年も勤務してるに物好きな、ああ、は。10年も前から監禁されている奴がいて、そいつは、ノスフェラトゥーと呼ばれ、恐れられているようだ。馬鹿げてやがる。ノスフェラトゥー。ね?やべえ奴がいんのね。真夜中に血の底から響いてくるような不気味な運命。うなり声が聞こえて目を覚ました。おっと、うん、ノスフェラトゥーがやべえよってことね。わかった、よくわかった。これは何、インクリボンか。いらん、インクリボン。あ、これマップじゃない。ナイス。この辺にあるんでしょ。なんか実は四角になってるけど、実はなんもないやん。ここの間、ここの間。なんもない。ない。終わり、ここ。じゃあ、隣の階段に行こうか。ここね。下の階にはゾンビがいて。ああ、なんか。
関係ない？いや、俺知ってる。この、これ、蛾が出てくるって知ってる。うわー！ほら、蛾じゃない。オッケー。まだ生きてるな。やったか。これ何？ブルーハーブか。あ、ちょっと待って。あ、プランター。プランターね。プランターからだと、無限にブルーハーブが使えるのかな？これ上見てるけどさ、上打ったらなんか、なんもないか。なんか死体が落ちてきて何かアイテムを持ってる的なことかなと思ったんだけど、そんなことなかった。ん？ん？ ん？ あ、これ合体させとこう。で、組み合わせとこう。あ、箱もあんじゃん。オッケーオッケー。まあ、これはストックしとこう。いらんゴミはこの辺に。グレネード弾は、まあ、この辺に。なもか。セーブする？あ、くさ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 。若干なんか何がガサガサ言ってんのか気になります。あ、何これ。ハートの、あ、は、はる、は、ハルバーズ、ハルバートの形をしたくぼみがある。ハルバートのおもちゃでも、入れんのかな。いや、やばいって、これ。で絶対やばいって。なんか入ってるって。もう絶対やばいって。あ？ネズミ？ネズミ危ないよ、この世界。ウイルス撒き散らすからね。執事の置き手紙。うん。アルフレッド様、突然手紙で。お暇を告げなければならぬことをお許しください。あ、お父上であるアレクサンダー卿の代からお使いいたしまして、長い間アッシュフォード家と苦楽を共にしてまいりました。予期せぬ15年前の卿の失踪、アレクシア様の命を奪った研究中の事故。あ、アレクシアは死んでるの？アレクシアが死んでることを受け入れられなくて、俺がアレクシアになるぜって、アレクシアになったの。あ、そういうこと。うん、ほうほう。わかったわかったわかった。スイッチを押す。はい。電動式のようだ。全く反応がしない。ああ。電気が来てないのね。OK。パソコンも動かないと。まあ、セブスか。てか、この、青い。お、アレクサンダーの手記。私の父、エドワードは、同じ貴族出身のスペンサー卿と協力して、思想ウイルスを発見し、軍事利用のための研究を重ねた。やがて、研究成果が出始め、思想ウイルスの始祖になるのかな。変異体を総じて、T ウイルスと呼ぶようになった。その研究をカモフラージュするために、父はアンブレラ社、アンブレラ製薬を設立した。おー。ほうほうほう。私の息子は遺伝子工学が専門で、父の研究をサポートするための極秘プロジェクトを進めていた。しかし私の研究は難航し、プロジェクトを半ばにして父は亡くなってしまった。私の代で T ウイルスの研究において、他の研究者に大きく遅れを取り、偉大なる始祖、始祖だよね。
ベロニカから始まるアッシュフォードの名家を、あ、名家か、家名を地に落としてしまった。おう。あ？おう。誰だ、これは。このままでアンブレラをスペンサーに支配されてしまう。スペンサーに悟られぬよう、プロジェクトを早急に進めなければならない。おう。私は全てを考慮し、南極の廃坑跡を利用した輸送ターミナルに大規模な最新研究設備を用意することにした。南極に物を作るって相当大変よ。施設内には今は亡きトレバーが残した我が屋敷の設計図を元に同じ部屋を作らせよう。あ、え？あ、え？南極に屋敷が、屋敷のコピーがあんの？そういうことじゃない？これ。機密保持のため、この極秘プロジェクトをコードネームで呼ぶことにする。それは私が再来を望んでやまない美しきアッシュフォードの始祖、ベロニカ。彼女の名前にふさわしい研究成果が再びアッシュフォードに栄光をもたらすに違いない。はい。そうっすか。アレクサンダーね。アレクサンダーは何代目かわからんけど、なんかお父さん的な感じかな。ちょっとセーブしよう。でも合体させたからって、ハーブの回復量が増加するわけじゃないよね。多分。じゃあじゃあなんかいる。あ、ちょ。どこどこ見えない。死角から攻撃するなど。今日なり。倒さんでいいか。倒した方がいいよな。あ、いたわ。シネカス。よし、オッケー。シネカス。言っちゃダメか。気をつけよう。汚い言葉は良くないです。こっちはそもそも言ってないんだよね。うん。だだな。だだな。ただな。行ったか。弾がない。ちゃんとリロードして、リロードボタンがないんだよな、このゲーム多分。OK。まだいる？もういない？もういないか。荷物の仕分け機。一番奥から行くか。何今の。ウェアポン。ウェアポン。わあ。あ、死んでる。リロード。はい。はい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 。貴様生きてるな。違う、死んでる。どこ？どこにいるの？ああ、いた。至近距離の方が強いとかっていう話はある。なんかある。採掘室の鍵。ほう。お、当たってねえぞ。エイム悪いんじゃないの。え、当たってる、あ、当たってるらしい。エイム、すいません。エイム良かったっす。タッティッドッティッタッティッドッド。ティッティッドッド。あ、なんかある。あ、もしやこれは。またサブマシン、あれ違う。起爆新艦。おう。新艦が抜かれている。はい。いや、そりゃ、こいつじゃないですか？うん。反熱式？反熱式？
こんな感じ？あ、ちょ。感熱式の新刊？これどうすんのこれ。熱感式。熱感知式。あ、熱感知式。どうやって熱感知すんのよ。え、俺なんか、え、いいもん。てかさ、今更ですけど気づいたんですけど。あ？後半戦だわーって言ったけどさ、未だにクレアを操作しているのはどういうこと？とりあえず、なんか、熱って何？注意、緊急用ガスマスク。ガス流出用自動ロック解除。え、なんかいる！絶対いる、なんか！ちょっと待って、なんかいる。クレアが多分ヒューマンビートボックスをやってなければ、いる。あ、ちょ。あ、これ毒だわ。あ、ふざけんなよ、マジ。グレネード、取ります。他にもなんかある。あ、まだある。これでいいんかな。あ？ちょっと、痛い。あ、待って、なんか下にいる。これダメージがどんだけいってんのかわかんないな。ダメージはそんなでもないのかな。バーコードシール、はい。別に倒さんってよくない？あ。毒消しそう。毒消しそう。いや、毒消しそうは、まあ、ともかく。これダメなのかな？いや、これどうすんのこれ。バーコードシール取ったら、とりあえずここは完了なんかな。ああ、緑。ああ、黄色か。まあでもなんか、今の装置があるんだから、なんか、起きるんだろう。ガスが発生する何か。あ、キーピック使います。はい。おう。SG の弾。ここ行くか。あ、待って。真ん中なんか入れるくね？これ。入れた。BOW。BOW ガス。取り扱い注意と。電力が来てないから仕分け機が動きませんよと。はい。電力来てませんよと。はい。結局は全力。はい、捨てます。はい、捨てます。なぜ使わないと思ったのかはわかんないけど、捨てます。寒そうだな。へそを隠した方がいい。ちょっとお腹下すよ。これどうなってんのこれ。これ寒いところ？寒いところだな、これ多分。お、登れる。はい。ね、発
径のくぼみ。人体に有毒なガスにつき、緊急時は閉鎖すること。うん。八角形のものはないから、俺には爆破するぐらいしかないんだけど。爆破するぐらいしか能力はない。あ、これ？これですか？違います。外れません。あ、草。草草草草。草いっぱいあるけど。いや、なんかいる。ちょっと待って。ガオーいってる。うん。完璧なエイム。焦らない。押さない、かけない。喋らない。これ3つ組み合わせるか。3つ組み合わせたら確か全開するんだよね。確か。記憶によりますと。うわぁ、見づらいって。めっちゃ見づらいって。あ、ちょっと待って、これなんか電力、スイッチオン。あ、草。草いっぱいあるけどさ。え？ここだよな、さっき生えたの、草。え、違うの？え？違う？え、どこ今の？向こう側か。あ、向こう側だわ。暗くて見えんのよ。あー、通れない。通れない。じゃ、通れるっしょ。ちょ、知恵使ってよ、知恵。あ、バカ。あ、まあ、ふざけんな。ちょっと。ねえ。なんだマジでこいつ。足元攻撃できないの？この武器。これさ、ここいっぱいあるけど、これ、使うってことですか？こんだけ。こっちにもあるんだよな。いるって、いるって、いるって。お前、ふざけんの、マジで。何も見えんのよ。クソ犬が。ん？うん。電力は供給されている。電力は供給されたから、いろんなところがまた開けるようになってんじゃない？あ、こっちか。こっちもなんかあったよな、そういえば。電力が供給されていない。あ、違うか。これ穴か。穴だわ。六角形、八角形かなんかの穴がありますよっていう。ここっすね。で、動き、仕分け機が動き出したから、こいつを動くようになったから。うん。うん。取り扱いに注意。うん。
何を仕分けしてんだろうこれ。あ、止まった、あの裏にいるやつ多分倒せないよな、あの雲。マグナムが見える。いや取り行きたい、え、取り行きたいんですけど、これこれ、炎に遮られてるのはどうすればいいんですか。いや、通れるじゃんねえ、向こう行けるって絶対。分からん。